皆さんこんにちは、こんばんは。皆さんこれまで焼酎同士をブレンドしたらどうなるかということについて考えたことはありませんか？今回はそんな焼酎のブレンド、混ぜるという行為についての動画ですね。さて、焼酎をブレンドするとどうなるか。結論から言いますと、焼酎のブレンドはかなりやりやすいです。美味しくなる可能性も非常に高いですね。ただですね、これが残り少ないからここに入れてしまおうみたいな安易なブレンドして必ず美味しくなるという意味ではありません。ではどうすれば美味しくなるかとか考え方をですね、まず解説していこうと思います。焼酎のブレンドを簡単だと思う理由は、僕はですね、よく料理とお酒を合わせているからですね。料理とお酒はものすごくですね、難しいんですよね。まるで幼稚園児からおじいさんまでが集まって、もう無差別級だし、何の競技をするかよくわからないと。そんな状態から相性のいいものをピックアップしていくような、よくわからなさがありますね。なので頭で考えても全くわからないんですよ。それはですね、この香りのついたアルコールみたいな他の成分はそんなにないものに対して、食べ物というのは確実な物質だからですね。小麦、米、油、野菜、肉、調味料、いろんなものがですね、いろんな物質があるところにこれが合わさった時にどうなるかという話なので、ほんと想像がつかない世界なんですよ。なんですけど、焼酎と焼酎を合わせるという行為に関しては、これはものすごく同じ土俵に上がっています。格闘技で言えばですね、階級まで一緒ぐらいの感覚ですね。なので最初からですね、その同じ目的みたいな感じの、格闘技なら格闘技やろう、しかも体重ほぼ一緒みたいなところに並んでいますので、その時点ですごく予想がつきやすくて簡単なんですね。で、何がどう簡単なのかなんですけど、ある特徴を持つ焼酎とある特徴を持つ焼酎が合わさると、普通だったら両方ともの特徴が出ると考えますよね。まさにそれなんですよ。料理の場合はそんなことないです。一方が勝ったり一方が負けたり、思ったような相性にならないということが頻繁に起こるんですけど、焼酎に関しては本当に思ったように動くことがほとんどですね。例えば具体例を出しますと、そうですね、例えばこの霧島ホロルという焼酎は、若干フルーティーでちょっと日本酒の吟醸香みたいなものを感じると思うんですね。そこに香ばしさを足そうと思ったらどうするか、この香ばしい焼酎を入れる。このような香ばしい特徴を持つ焼酎をブレンドすることによって、このホロルは香ばしくなります。それが美味しいと言ってるわけじゃなくて、このフルーティーに香ばしさが加わるって多分そんなに良くないことだと思うんで、僕はこれはそんなにおすすめしないですね。なので、これじゃなくて、この最近出た焼酎で言えばウカゼ、これ結構おとなしい焼酎なんですよね。それに香ばしさをちょっと足したいのであれば、この金鉢をちょっと入れれば甘く香ばしい、そして優しい感じになるわけなんですよ。今僕飲んでないですけど、もうそれが想像つくような、こうやって想像ついてこういう味になると言い切ってもいいぐらいの、そういう世界がこの焼酎ブレンドなんですね。浮かずに香ばしさ加えたいんだったらそうですし、逆にですね、例えばこの金鉢が強すぎると感じた場合にどう伸ばすかと考えると、ちょっと金鉢に比べて特徴の薄い、ちょっとというか特徴は薄くて優しい方だと思います。そんな浮かぜを金鉢に入れれば、優しい金鉢が出来上がるんですよ。はい、そんな感じですね。でそれはもう樽熟であってもそんなに変わらないです。とちくりげ、これがですね、樽熟麦焼酎なわけなんですけど、これをですね、きついと感じたら、それを優しくしようと思ったらウカゼ入れればいい、香ばしくしようと思ったら金鉢を入れればいい、こんなノリで美味しい焼酎というのは出来上がるんですね。ただし、そのブレンドがその1対1固定とかじゃなくて、例えばちょっと香ばしいエッセンスを入れたいんだったらちょっと入れればいい、そんな感じなんですよ。なのでブレンドするときは、その特徴を持つ焼酎と、あと薄める系、
優しい味の系統なんかを視野に入れておくとやりやすいですね。今麦焼酎の話してましたけど、例えば芋焼酎だったら角玉という焼酎にフルーティーさを加えたければ明るい濃紺赤これを入れるとか、複雑味を足したければ田園唐揚げ焼酎これを入れると多分美味しくなると思います。あとどうかな、芋そのものの風味を加えたければこちらのナオライこれをここに加えると芋そのものの風味が引き立ちますね。すごい複雑な焼酎にしたければ伊佐大山お芋とお茶、もうこれで多分この組み合わせはものすごく複雑で美味しい感じになります。まあ、割合にもよりますね。で逆にですね、このブレンドに向かない、あんまりブレンド良くないなと感じるのが、もう単体ですごく完成度が高い焼酎に関してはブレンドの余地がないというか、それを崩してしまうことになりますので、そんなに意味がないと思いますね。こちらのリエモン春薩摩溶き上がり、これ単体で文句のつけようのない素晴らしい焼酎なんですよ。ということはこれに何足してももう無駄、打足にしかなりませんので、まあ、ただどうですかね、同じぐらいの完成度、供養とかこういったものを合わせると、まあ、なんとか別の美味しさにはなるかもしれませんが、基本的にはそんなに素晴らしいわけでもないですね。何か物足りなさを感じたらやればいいだけのことなんで、このまま飲んで美味しいものをわざわざブレンドする必要ってないと思います。そして芋と麦飛び越えたようなブレンドに関してはそれは全然ありだと思います。リエモンに香ばしさを足したければ金鉢をプラス、こんなのも全然ありだと思いますね。と金鉢の薄め役として泡盛使うとか、そうすると麦焼酎のその金鉢になかった風味、ちょっとどうですかね、泡盛の持つふわんとした、まあ、そういった風味が合わさってすごく美味しくなると思います。はい、そんな感じですね。なのでこのブレンド、もし気になったらですね、皆さんもやってみてください。これは気軽に試してみていいんじゃないかなと思います。で好みのブレンド見つかったらですね、コメントください。これとこれと合わせたらすごく美味しかったよと、そのようにコメントくださるとありがたいですね。まあ、特にですね、こう買ってみて気に入らなかったものに関しては積極的にブレンドしてみようとした方がいいのかもしれないですね。この焼酎にこの風味があればなというのを補うために他の焼酎を入れてしまえばもうそれで大丈夫ですから、もうそれで美味しく飲めるんだったらいいじゃないですか。でそれを焼酎って単体で飲まなければいけないものみたいに縛ってしまうと、その焼酎ってちょっと美味しくないまま飲むことになると思うんですね。なのでその美味しく飲む方法としてですね、ブレンドという手段を持っておくといいと思います。では今回の動画は以上で終わります。ご視聴ありがとうございました。